一つ方法を考えたんだけど、私の考えが正しければ多分透明バリアを抜けてベルトさん親子を無事に送り出せるはずだわ。すでにキャロルをあの道に向かわせたから、あとは彼女が戻ってくるのを待つだけよ。聞こえてるで？隊長、ただいま。どうだった？バリアから推定位置はおよそ2キロ。特に障害はなかったわ。全部隊長の予想通りやった。よし、出発しましょう。歩きながら説明するわ。これはベルトさんのデータを見ている時にひらめいたの。セントフォンテーヌの異常を隠すには相当手間がかかるはずよ。でも外とのつながりを完全に切断することはできないわ。セントフォンテーヌに空港はないから、高速道路の通行データは比較的に散乱していて偽りやすい。唯一コントロールできないのはカイロとセントフォンテーヌをつなぐ磁気浮上式鉄道よ。だからもしセントフォンテーヌに透明バリアの影響を受けない出入り口があるなら。そういうこと。サード駅に行きましょう。そこが私たちの目的地だから。あ、隊長、ちょっと報告があるんやけど。出口を試すときに怪物に気づかれたから、ちょっと戦ってん。そやから今、たくさんの敵がうちらを待ってるかもしれへん。あ、先輩、やる気満々や。道が塞がれない限り、大した問題じゃないわ。急ぎましょう。了解。分かった。ジュン、ヘビーパンチ。キャロルの言った通りにしたわ。説明してくれるかしら。うん、一つ案がある。磁気浮上式鉄道を使ってみたいねん。鉄路を探索した時怪物が追ってきてん。あそこが安全な道路なら敵にとっても同じやから。ジョイス君を連れてるわけやから、ベルトさんの行動速度は想像できるやろ。ここはやっぱり安全ちゃうよ。でももし列車を使ったら、あのスピードがあればたとえ敵に気づかれても相手に撃つ手はあらへんよ。やろ。ちゃんと真面目に考えたからね。そうね、やってみる価値はあると思うわ。セントフォンテーヌの状況はかなり怪しいし、ベルトさんの救出任務を完了した後、セントフォンテーヌに隠された陰謀を調査することになってるから。もしベルトさんたちを天命に送ってまたここに戻るとなると、かなりの時間ロスになるわ。
キャロルの案ならベルトさんたちの安全を確保できるし、同時にセントフォンテーヌでの調査もすぐ展開できる。キャロル、私たちを地下に来させたのはこの案に何か問題でもあったのかしら？うん、今軌道が落盤のせいで塞がれとるから軌道を問題ない方に移転せんと。行こう、案内するわ。どこ行くん先輩？材料拾ったで。どこ行くん先輩？目標地点確認。隊長、今の地震？どこか崩れたようね。ここの構造は不安定だから気をつけて行動しましょう。電気機器の電源も入らなくなったようね。確認しましょう。総員集合。素材回収完了。
素材回収完了。目標地点確認。総員集合。出撃。ウォーミングアップの代わりにさせて、セット。やっ、ふっ、ふっ、ふっ、チャンスよ。やっ、ふっ、ふっ、ふっ、はい、承知した。時間がない。急ぐわよ。どんな敵も見逃さないで。素材回収完了。目標地点確認。先輩、こんなに走ったら足が太なる。嫌よ。出発出発。待たせてしまって申し訳ありません。大丈夫でしたか？いや、ここは安全だったから。怪物は一体も来なかったんだ。まあ、来たとしても俺は何とかできるがな。ああ、さすがベルトさん、頼もしい。安全にセントフォンテーヌを出る方法を見つけました。なるべく早くベルトさんたちをここから送り出します。それはつまり、前の提案はダメだということか？ええ、ベルトさんの決心は理解できますが、やはりベルトさんたちの安全が最優先ですから。わかった。ジョイスもいるからな。今回は任せたよ。ジョイスと荷物を片付けてくる。すぐに済ませるから、いつでも出発できるぞ。